昼休み時間に来るようなところじゃないですね。初めて来ましたけど、多分もう二度と登らないと思います。今日が最初で最後です。距離は短いんですけどきつかったです。あとはもう下るだけなんで飛ばして帰りたいと思います。しんど。足がおかしなことになってる。